人戦男子組手3、4回戦のハイライトから見てみよう。間の出し入れから強突いて仕掛ける筒井と、ギリギリの間合いから勝負をかける谷山の勝負となった。ベスト8が出揃った。男子肩の部を見てみよう。そして3位入賞は谷山拓也。重厚な総鎮を見事に演じた。男子組手を見てみよう。準々決勝第3試合、尾形浩二と谷山拓也の対戦。尾形は第7回ショートワールドカップで準優勝したばかり。谷山は2度日本一を手にしている。尾形のテクニックか、谷山の真っ向勝負か。準決勝第2試合、谷山拓也対池永敦史、共に正面突破からのチャンスを伺う。決勝戦、野田健一が初の日本一を手にするか、はたまた谷山の3度目の優勝となるか、最後の決戦だ。白の上段、はい、続けて、はい、
中段技あり一本続けて、はい、一本拓也が3回目の日本一に輝いた。さらに片延3位入賞により昨年の泉谷製造に続き総合優勝を手にした。まさに真の日本一最強を証明したのである。優勝してるんで、まあ、気楽にできたと思うんですよね今回は。でもまあ1回戦がずっと判定勝ちとか苦しい試合ばかしだったんですけど、決勝思い切っていけてよかったと思います。私空手やっててですね、はい、組み手だけじゃなし、肩だけじゃなし、肩も組み手もっていうのが理想ですから、その自分の理想でもあるし空手の理想でもありますから、そういうことが、組み手方も優勝できたらよかったんですけど、総合優勝することができて大変嬉しいんですけど。